わしじゃ、不気味度を魅力じゃ。今回は、消防士の活躍を描いたアクションゲーム、The Fireman をプレイしていくのじゃよ。例によって、スーパープレイでも攻略プレイでもないので、まあゆるりとお付き合いいただければ重々じゃ。あ、ネタバレもありなので、未プレイの人はそのつもりでな。本作は、1994年9月9日にヒューマンより発売されたスーパーファミコン用タイトルじゃ。セプテントリオンに続く映画的な臨場感をゲームで表現するというシネマティックライブシリーズの第2作目で、後に発売されたクロックタワーと合わせてシリーズ3部作と言われている。当時ヒューマンはヒューマンクリエイティブスクールというゲーム開発系の専門学校を経営していて、そこの生徒作品商品化プロジェクトによって生まれた作品でもあるらしい。学生らしい、今までのゲームにない個性的な視点やアイデアで、後のゲームにも影響を与えた、いずれもわしがこよなく愛するゲームなのじゃよ。全6ステージのトップビュー形式のアクションゲームじゃ。ストーリーは2010年のクリスマスの夜、化学薬品の製造をするメトロテック社のクリスマスパーティーの会場で発生した火災から始まる。地下室には開発中の MDL という薬品があり、その薬品に引火すると大爆発を起こす可能性があるといい、D 地区消防署第一小隊のリーダーであるピートは相棒のダニーと共に、MDL を回収し火災を鎮火するためにビルに乗り込んだという内容じゃ。映画のバックドラフトとかタワーリングインフェルノがモチーフになってそうじゃな。プレイヤーは放水担当のピートを操作し、2種類の放水を使いこなして進んでいく。LR ボタンで放水の角度固定ができたり、いわゆるボムなどもあるのじゃ。炎などに接触するとライフが減り、ゼロになるか、残りタイムがなくなるとゲームオーバーじゃ。相棒のダニーは自動で行動し、機械を操作したり斧で炎をなぎ払ったりなど、ピートをサポートしてくれる。しかもダニーは無敵で全くダメージを受けないという頼りになる存在じゃ。基本的には上放水で炎を消していけばよいのじゃが、低い位置の炎は下放水でしか消すことができない。そのフロアの消火が完了すると、ゴーゴーというような音がなくなるので、それを目安に進むと良いのじゃ。そのせいか、BGM の音量が抑えめなのもなかなか良い気遣いじゃな。あ、ちなみに、ステージクリアの条件は時間内にボスを倒すことなので、すべてのフロアを消火する必要はない。ただ、消火率や救助した人数などがエンディング時のクリアランクに影響するだけじゃ。今回は、基本的には消火率 100% を目指してプレイしていくのじゃよ。救助対象者に近づくと、レーダーが反応するのじゃ。別に助けなくてもクリアはできるのじゃが、助けるとライフも回復するので、できるだけ助けた方が良いのじゃ。このカンカンという音がレーダーの音じゃな。お、要救助者発見じゃな。わし、めぐみの大悟とかも好きなので、
こういうのがたまらんな。フローを進むごとに別の場所で消火活動を行う同じ小隊のマックスとオルタ、記録員のミノナたちとの通信で刻一刻と変化する状況を伝えてくれる。タイム制限とロック調の疾走感がある BGM が嫌顔でも緊張感を高めてくれるのじゃよ。このゲームの最大の特徴は、なんといっても炎を敵キャラとして捉え、様々な動きやギミックで敵を倒す、イコール火を消すというアクションゲームの文法に置き換えたことじゃな。まさに火は生き物というやつじゃ。このタイプの炎には、こういう対策と考えていけるあたりがまさにアクションゲームだと思うのじゃよ。このロボットやドローンが火災で暴走するというのもなかなかうまいアイデアじゃな。ちょっと残念なのは、画面の上部はマップやライフ表示、下部はセリフ用に開けてあるので、どうしても上下の幅が狭くて、上下の敵が見えにくいことじゃな。セリフが表示されているときはプレイも止まっていることが多いので、画面表示を下部まで伸ばして、セリフは画面にかぶせてもよかったんじゃないかと思うのじゃよ。まあ、技術的に難しいのかもしれないが。ちなみに、ピートが放水する水がどこから出てきているのかは、1994年当時としては未来の技術でなんとかなっているということらしいのじゃ。2010年が未来とは恐ろしいな。ダニーは基本的にピートの周辺の炎などを攻撃してくれるので、あえて自分が敵に近づくことでダニーに攻撃してもらうというのがポイントじゃな。敵のダニーをいかにうまく使うかが大事なのじゃ。斜めとか任意の方向でうまく放水を固定できるといいのじゃが、これがなかなか思ったようにいかないのがもどかしいのじゃよ。ここは階段フロアなので、炎は出ないのじゃ。ようやく MDL があるらしい地下1階に降りてきたのじゃ。ここでは A ボタンを押しての匍匐前進というアクションを覚えることになる。この先もいろいろなところで使うことになるので、ぜひ覚えておきたい。右下に表示されているボムじゃが、3つ所持した状態で4つ目を取ると、香水の威力がパワーアップし、ハイパーウォーターとなるのじゃ。与えるダメージも大きくなって非常に強力なのじゃが、一発でもダメージを受けると元に戻ってしまうので、意外と使える時間は短いのが悲しいな。ダニーが先に行ってしまうが、焦ることはないので、しっかり匍匐前進で進んでいくのじゃ。あちゃ。行った先からこのありさまじゃよ。さて、ステージ1のボス戦じゃ。ボスといっても、当然のことながら炎じゃ。うまく逃げ回りつつ、放水を当てていくのじゃ。消化率 100% で見事クリアじゃよ。MDL も無事に回収じゃ。ステージには引火したボイラー室をなんとかしに行くのじゃ。リノナからの通信を受けて、地
出場じゃ。この低い炎は触れてもダメージは当てないのじゃが、道を塞がれるので下放水で消火する必要があるのじゃ。ちょっとわかりにくいのじゃが、このダクトからの風で下方向に流されてしまうのじゃ。この低い炎を広げながら移動してくるやつが厄介なんじゃよね。ダクトの音のせいで炎の音が聞きづらいな。多分全部消したはず。この先がボイラー室でヤバそうじゃな。生命反応のレーダーが激しくなってきたのじゃ。お、ハイパーウォーターになったのじゃよ。色も変わり、水流も太くなって威力も上がったのじゃ。要救助者も発見じゃ。音も消えたので、このフロアの消火も OK じゃな。あ、これでハイパーウォーターも終わりなんじゃよ。ちなみに、この飛んでくる火の玉みたいなのは、匍匐体勢になることで避けることもできるのじゃ。さっきみたいに倒しきれないときは、匍匐体勢で避けるのもありじゃ。こういうのとか、スーファミの機能をさりげなくうまく使いこなしているのが良いな。窓ガラスが割れるエフェクトとか効果音も良いんじゃよな。結局わざわざボイラー室に行ったのに間に合わなくて逃げてきてしまったのじゃ。これで全体的に階段が使えなくなってしまったようじゃ。なぜか降りるどころか上に行けと言われるといい。まあ消防士だから仕方ないのじゃ。
このパイプは爆発するとダメージを食らうので注意じゃ。こいつは下放水でしか消せないのじゃ。だんだんと敵の炎の種類が増えて、それぞれに対する対処方法を自然と覚えていけるのが本作がアクションゲームとしての優れている点だと思うのじゃ。こういう基本が大事なのじゃよ。常に前方に突っ込んでいってくれるダニーが心強いのじゃ。この下からタンクが飛んでくるというのがどうにもよくわからん状況なんじゃよ。ボイラー室が爆発した衝撃で飛ばされてくるんじゃろうか。爆炎で見えない階下をラスタースクロールで表現しているのが良いな。ここのフロアはなかなか厄介なんじゃよ。いたた。複数の敵に対する対処が求められるのじゃ。ステージ2のボス戦に突入じゃ。このボスは上放水ではダメージが与えられず、下放水を使うしかない。時々下からタンクも飛んでくるので注意じゃ。ボス全般に言えることじゃが、結構手強いので時間短縮のためにもボム使用が推奨じゃ。説明書にもそう書いてあったんじゃよ。無事に 100% クリアで、今回はここまでじゃ。では次回もよろしくな。